はい、ドラゴンクエスト縛り実況、ドラゴンクエスト8縛り実況、実況者のアイテムポンゲです。やっていきましょう。はい、海辺のね、教会に戻ってきました。うん。で、まずは前回ね、光の海図を手に入れたので、これを使おうかなと思います。はい、今使っていいのかな。世界地図に光の航路が刻まれた。はあ、はあ、なるほど。あそこに行けばいいんだね。ってことはゴルドから行くか。うん、そうしよう。本当はね、ちょっとね、これ使う前にあのベルガラック行こうかなって思ってたんですが、いきますか。うん。お金がね、なんか気づいたら1万3000まで増えてたので、どうやら海賊の洞窟で迷ったおかげでここまでお金が貯まりました。うん。まあ、行こうか。うん。進もう。また積みそうになったらね、ベルガラックの、うん、カジノを利用して装備品を、何かしらの装備品になるよね。カッサラインに行きましょう。ゴールド。ゴールド。まあ、法王様のとこは、あれでいいのかな、結局。ほとんど何もしてない。マルチロにあっただけだよね。ルーラの設定はできてるよな。あるよね。うん。サベラ、大聖堂。うん。オッケー。じゃあ、行きましょうか。光の航路。まだ出てる。出てるよ、オッケー。ここだよね。お。自動的に連れて行ってくれるのかな？え？ボス？もしかして。ん？ああ、なるほど。はいはいはい。こんな演出あったっけ？こんなあったっけ？覚えてねー。昔全クリしたの嘘かな？もしかして嘘ついてるのかもしれない。ここの上をね、ちゃんと通って、これはショートカットとかしたらどうなるんだろう。できんのかな？ちょ、ヘルコンドルいい。ショートカット！はい、すいませんでした。バカなことはやめて、しっかり上を通っていこう。これ結構むずいよ、けど。意外と難しいよ、そうやって、実は道外しちゃいけないって、ちゃんと理解すると逆に難しくなる、これ。倒す。はい。クラーゴンちょっと強いな。久しぶりにオーラ見たな。もう何？マヒャドが全体攻撃だから、イオーラの出番は少ないね。多分、クラーゴンだから、マヒャドが効かないんだろうね。
バヒャド耐性、ヒャド耐性があるんだろう。あとね、どうやら、その、水草の神。どうやら、その、テンション系、うん。テンション系で、なんか前回ね、スーパーハイテンションまでやろうとしてたんだけどね、テンションのなんか、何回かやってないとスーパーハイテンションにはできないみたい。うん。だからまだね、スーパーハイテンションに持っていけない。どうやら。うん。だからどんどんね、テンション使った方がいいよね。うん、ただテンション使うタイミングってそんなないよね、正直。ヤンガスだけでもスーパーハイテンションできるようにはしておきたいよな、けど、やっぱり。ヤンガス命令しろにさしてテンションしまくるか。と言ってる間に、なんか、岩場に突っ込んで入れたね。うん。あ、ん？はい、ってことで着きました。うん。着いたのか？まだまだか？右側に。とりあえず町があるか、あっち行くか。うん。こっちだよね。オッケー。バウムレン使おう。んだよね。うん。だよね。なんか、うすうすそんな気はしてた。うん。これちゃまずいよね。いろいろ。いろいろ来れちゃまずいもんね、ここ。とりあえず、歩いていきましょう。キングムーチョ。うわ、バギーめっちゃ強いじゃん。弱点かな？ 70 痛い！70! あぶねえ。死んでた、今の。回復してなかったら死んでた。まった。よし。なんか、オブジェクトモンスターなんかいそうだね、ここ。絶対いるよね。光の航路出っ放しじゃん。なんかここのさ、毒、左側の毒んとこにさ、腐った死体的なやついたような気がする。行ってみる？行ってみようかな。極楽鳥。大丈夫だね。はーい。へい。あ、弱い弱い。よし。ただ、そこまで歩いていかなきゃいけないんだもんな。いや、先、町行くか。町行っとこう。うん。先に町行こう。あれ？
前回ね、バネッサ、バネッサ、大聖堂で、ミスったから、先にルーラポイント作っとこう。こっち。あれ？ワニパン！チャンス。ためよ。あ、そっか、こういう時にさ、ためればいいんじゃない？ね。こういう時にね、ためれば、おのずとね、スーパーハイテンションへの道は開けるでしょう。うん。ヤンガスでやらなきゃ意味ないよね。ヤンガスでやらないと意味ないね。けど一回テンション上げるだけで攻撃が100とかいくからね。やっぱうまくテンションは使っていかなきゃな。あれ？泣くね？あれ？ん？これか？ん？あ、これか。あった。はい。とりあえず町に着きました。町というか村かな。こんにちは。あんたもしかしなくても、島の外から来た人だよな。いや、断崖絶壁に囲まれたこの島に、外から人が来るなんて驚きだぜ。ここはレティシアの村だ。レティシアってのは、身長レティスを崇めるものって意味さ。レティシアンだね、こいつら。レティシアン。まあ、あなた大きな、鳥の影を見たの？それって身長レティスの影よ。レティスは影しか見えない。不思議な鳥なの。以前はこの島に住む私たちでさえ滅多に見られなかったのに、どういうわけか最近よく現れるらしいわ。それはね、ドルマゲスっていうか、その、暗黒神の影響だね。島の外から流れ着いた、暑苦しい服の人が住んでるんだけど、あの人何なのかしら。いつも髪がどうとか言って、私たちにやたら話を聞かせたがるし、部屋の中に妙な祭壇を作っちゃうし、外の世界じゃあれが普通なのかしら、理解できないわ。は。世の中には女しか装備できない盾なんていうもんがあるらしいな。聖女の盾とかいう名前で、確か二つの異なる種類の盾と聖水を材料に作られるらしいぜ。は。お詳しいことで。おっさんから、女性専用装備。おっさんからね、教えていただきました。こいついつも前が寝ちゃってるやん。しょうがないな。うだれ垂らしたら今寝ちゃうとまた夜になってから寝られなくなるってのに。お兄ちゃん。子供ばっかりなの？よそから来た人にはよく珍しがられるんだけど、ここは子供だけで暮らす家なんだ。ご飯の支度やお掃除、それから小さな子の面倒を見るのもみんな子供だけでやってるんだよ。でも夜になるとみんな本当の家に帰るんだ。最近は魔物も暴れてるし、子供だけじゃ危ないもんね。なかなか面白い発想だよね、これは。うん。船も嵐にあって沈んじゃったの？いや、そんなことないですけど。どうやって来たの？それは言えないな。どうやって来たかは教えられない。よし。あ、違う。そこに立つな。邪魔な子供。レティスのことを聞きたいなら長老から聞くといいよ。あの人それだけが楽しみなんだから。家はほら、すぐそこの一番大きな
家が操作、あれだね。はい。了解。ここってさ、なんか、ないのかな？武器とか、防具屋とか武器屋。ん？お前一般、お前一般人だ。よろずや。うわぁ。うわぁ。メール。メール。いいもん売ってるね。炎の盾とか欲しいな。炎の盾と吹雪の剣みたいなさ、ちょっと異なる両手をさ、こう使いたいよね。うん。異なる。右は炎、左は氷みたいな。ね、揃えるんじゃなくてね。氷の剣と炎の剣、二刀合わせて、一刀、一対。折れた剣は誇りで補うって、クラピカも言ったしね。うん。うん。あ、いいね。ありがとう。はい。ゆうべはよく眠れましたよ。はい。これ、長老だよ、ね。こっちは？レティスがやたらに飛び回るせいで魔物ども暴れるし、狩りの獲物が減っちまうし、大迷惑さ。いくら、神の鳥だからデモングの一つも言ってやらないと気が済まないぜ。でも影しか見えない相手じゃどうすることもできないんだよな。まったく余計に頭に来るよ。うん。村一番の、力自慢。だね。次期長老になるうる、一人の、やつ。ね、これが。で、こいつが死んだら、こいつが長老になるわけだけど、まだそうやって若いから、うん、レティス、その何人望とかがな、備わってね、これから身につけていかなきゃいけないわけであって、まだ早い。うん、君に長老の座はまだ早い。うん、青いね、うん。長老もこっち見とるわ、もう。うん、こっち見とるわ。うん、ね、長老。なんだあんたは、見たところよそ者のようだが、聞きたいとな。それは良い心がけじゃ。伝説によれば、レティスはこの世界と異世界を遠い行きする力を持っておったそうな。というな。この力はただレティスのみが持つことを許された特別な力だということじゃ。だがある時、異世界の邪悪な存在がこの世界を狙って二つの世界をつなぐ巨大な門を生み出したそうじゃ。レティスはこの企みを阻止するため、異世界へと旅立ち、自らの力を振り絞り、開かれた門を閉ざしたのじゃ。しかし力を使いすぎたレティスは、ああ、己の影のみをこの世界に残したままついに異世界より戻らなかったそうじゃ。ああ、それとレティスの力は完全に失われたわけではなく、稀にあの影が異世界への、破れ目を作るという話もある。破れ目というのが、どういうものなのかは私も知らんが、そいつに入ると異世界に迷い込んでしまうそうじゃ。まあ、あんたもいたずらにレティスの後を追ったりして、破れ目に入り込んだりせんよう気をつけるんじゃな。はぁ、なるほど。なるほど、なるほど。影追いかけろってことだね。OK。OK。あ、これか。こいつか、なんか変な祭壇作ってとか言ってたやつ。だよね。うん。愚痴は言いますもん、決して。とりあえずセーブしようか。うん、
ね、みんながみんなこんなやつだとは思われたくないよね。うん、こんなやつっていうのもあれだけど、神父だからね。うん、